誠実なミノス王の宮殿の遥か地下深く、脱出不可能な迷宮の湿った暗がりの中、恐ろしい獣がどこまでも続く監獄の廊下をうろつき、その血に飢えた怒りはあまりに激しく、耳をつんざくような吠え声が大地を揺らしました。ミノタウロスの神話が長い間単なる作り話として考えられてきたのも無理はありません。しかしミノタウロスやその他の怪物や神々が私たちの昔の祖先によって自然界で目にする理解できない脅威を説明するために創造された可能性は十分にあります。神話のすべての内容を説明することはできませんが、手がかりをもとに紐解いていくと、そこには自然現象として現れた科学的な背景があるのかもしれません。例えば私たちが知る限り、人間と牛の根血はありません。しかしミノタウロスに関する初期の著作においては、ミノタウロスの姿についてすら記述がありません。そのためミノタウロスの姿は話の核心ではないのです。しかしながら、様々な話がある中、野獣が地下に住んでおり、うなった時に恐ろしい問題を起こしたことは共通しています。いくつかの物語では、天才発明家のダイダロスがクレタ島の地下に迷宮を掘って作ったと具体的に語っています。寓話の迷路を探し出す考古学的な試みは空振りに終わりました。しかし地震活動との関係において、クレタ島そのものが最も有益な手がかりを提供しています。クレタ島はエーゲ地海と呼ばれる大陸近くの一辺の上に存在しており、その直下にはヌビア地海として知られる海洋地殻が潜り込んでいます。沈み込み帯と呼ばれるこのような地質構造は世界中に存在し、地震を頻繁に引き起こしています。しかしクレタ島の状況は、ヌビア地海が巨大な浮かんだ大陸近くであるアフリカに接しているため、特に不安定です。ヌビア地海が動くときには、他の沈み込み帯の海洋近くほどには容易に、または高角度には沈み込みません。その代わりに隆起と呼ばれる現象で地中海の一部を暴力的にかつ突然に持ち上げます。クレタ島はその隆起の真ん中にあるのです。2014年にクレタ島ではマグニチュード2以上の地震が1300回以上もありました。同じ期間で比較すると、ずっと広い南カリフォルニアでもたった255回の地震しかありませんでした。もちろんミノス王の時代からの詳細な地震の記録はありませんが、化石記録や地質学的証拠により、クレタ島では時として1回で10メートルを超えるような大きな隆起が起こったことが分かっています。これをハワイ島と比較してみましょう。地震や火山活動が火と公平の女神であるペレの伝説に詳しく織り込まれている場所です。ミノタウロスと同様、彼女の神話は破壊を含みますが、同時にダンスや創造の要素も含まれています。ではなぜハワイはペレの神話を生み出し、クレタ島はミノタウロスを生んだのでしょうか。この違いはおそらく、ハワイで多くの最悪の地震に引き続いて起こった溶岩流のためでしょう。ハワイの溶岩は玄武岩でできており、一旦冷えるととても肥沃です。恐ろしい噴火の後、数十年以内に溶岩でできた新しい半島に、島の住民は鮮やかな緑が繁茂するのを目にしたことでしょう。そのため神話がこれを取り込み、ペレを破壊とともに創造の神と描写したことも納得がいきます。クレタ島の人々にとって、地震は破壊と荒れ地のみをもたらすものでした。そのため残忍で破壊的なミノタウロスが生まれたのでしょう。これらの神話と神話が生まれた都市の地質の関係は、神話と科学はコインの表裏であることを私たちに教えてくれます。いずれもこの世の出来事について説明し理解しようとしています。大きな違いは、神話は神やモンスターや魔術を使うのに対して、科学は測定や記録や実験に基づいていることです。もっと学びませんか？これらのビデオを見て新たに挑戦してください。チャンネル登録をお願いします。あふれる好奇心を持って。 Thank you.